俺の名前は佐竹ひろふみ。冷やし中華だね。この至高の料理を食うことだけしか考えられなくなったサラリーマンだ。サラリーマンにとって最も楽しみなものは昼飯だ。今日はどこへ飯を食いに行こうかな。焼きたての何を食おうかな。今の時代は選択肢はそれこそ山ほどある。その時俺は夏の風物詩を味わっていないことに気づいた。あ、そういえば今年は冷やし中華を食ってないな。この夏も何度死にかけたことか。気温も落ち着いてきた晩夏、思い出とともに冷やし中華を食おう。そして冷やし中華は昔ながらの素朴な店の方がうまい。冷やし中華やってるかい？もちろんさ、うちの名物だよ。名物と言い切るとは、これは大いに期待していいと見た。見れば店内にいる客も景気よく冷やし中華をすすっているではないか。少々狂気的な雰囲気も感じたが、それほどうまいというのか。他の客も全員冷やし中華を食べている。その全てがまるで取り憑かれたように麺をすすり上げているのだ。言葉にできない違和感はあったが、目的のブツがやってきた。はい、冷やし中華お待ち。細かいことはいい、自慢の冷やし中華いただこうじゃないか。この昔ながらの色合いが食欲をそそるという感じで期待を胸に食ってみたのだが、いただきます。なんか微妙だな。なんというか決してまずくないのだが、期待に二歩ほど届かない感じがじれったい。完食はしたものの釈然としないものが残ってしまった。ごちそうさま。毎度麺を食え。残念だがこの程度ならこの店とはもう縁はないな。それから2日が過ぎたのだが、俺は自分の心境に戸惑うことになった。あの店の冷やし中華が忘れられん。そう、寝ても覚めてもあの冷やし中華が頭を離れないのだ。こんな印象に残るほどうまくはなかったはずなんだが、ああ、また行ってみるか。俺はその日の昼食のメニューを決めることになった。そして例の店で冷やし中華を食ったのだが、お、うまい。この時俺は生まれて初めてあまりの衝撃に舌がしびれるって感覚を体験した。以前食ったものとはまるで別物。麺を口に入れるたびに舌鼓が止まらない。しかもこの脳がとろけるような高悦感、真の美味とはこういうものを言うのだろう。こうして至福の時に魅了された俺は、いらっしゃい、あんたもすっかり常連だね。いやー、毎日昼時はこの店に足を運ぶようになっていた。その日店の中で縁のある男に出くわした。紀藤さんじゃないですか。お久しぶりです。佐竹さん、あなたもこの冷やし中華に魅了されましたか。世界中にあらゆる気色を追求する男、紀藤ジョージだ。ここの冷やし中華の評判を聞きすっかりハマりましてね。よかったら一緒にどうです。うん、そうですね。過去この男と食事をしたら必ず不幸がセットだったんだが、さすがに今回は大丈夫か。そして至高ともいえる冷やし中華を食する。この一杯のために生きているなんて言葉があるが、それはきっとこういうことなのだろう。だがそんなのんきに考えられるのもここまでだった。冷やし中華が食いてー。そうして通っているうちに、いつの間にか頭から冷やし中華のことが消えなくなったのだ。仕事中も酒を飲んでいる時も、冷やし中華。そして夢の中でも、俺はあの店の冷やし中華のことが忘れられなくなっていた。しかも冷やし中華を食わずにいると強い頭痛や不安で眠れなくなる。もっとちゃんとやってくれよ。ここ間違ってるぞ。すまん。そのせいか神経がイライラして無駄に怒りっぽくなるのだ。それが収まるのはただ一つだけ。だんだん食べるね。ほら、薬味をもっとかけてあげるよ。この店の冷やし中華を食っている時だけだ。こうして昼と夜は毎日あの店で冷やし中華を食べ続けていたのだが、おかしい、やっぱおかしい。俺だってさすがにこれはおかしいと気がついた。もしかしたら何かの病気ではと考え病院へ行くと、佐竹さん、あなた大麻を吸ってませんか。医師から帰ってきたのはありえない問いかけだった。聞けば俺の尿からは大量の麻薬成分が検出されたらしい。ちょっと待ってください、俺は薬なんかやったことないですよ。本当に。ええ、神に誓って。勘弁してくれ、こんなこと言われたら俺の人生台無しだ。俺の必死の叫びに医師は一旦こちらを信じてくれたようだ。だとすれば佐竹さん、最近妙なものを食べませんでしたか。妙なもの？例えば外国の輸入物を食べて体調がおかしくなったとか。俺はその問いかけに息を呑んだ。
心当たりがありすぎた。そしてあの異常な客の原因がはっきりした。ある店で冷やし中華を食べたんですけど、ハマってしまって。なるほど、可能性は高いですな。各種検査を受けた結果、やはり依存性は見られるようで。決してその店に行ってはなりません。耐えるんです。分かってます。タブレット型の薬と自分の我慢で何とか耐えないといけないようだ。最初の1週間は本当にきつかった。あー、くそー、イライラする。不眠や頭痛、そしてイライラが絶えず襲ってきたからだ。分かってはいるのだが、ゾンビのようにまた店に行ってしまった。うまー、最高。なぜか警察にも通報できないんだ。亡くなってしまうのが怖くて。木戸さん、分かっているかもしれませんが、あそこの冷やし中華、やばい薬が入っています。はい、分かってます。病院で指摘されましたから。木戸も分かっててやめられないってわけか。それから1週間ほどで警察があの店に立ち入り検査に入った。おい、この白い粉は何だ？それはただの調味料で、怪しいものじゃないよ。結果、店からはタレにつけられたケシの種やケシの粉末などが大量に見つかったらしい。冷やし中華のタレに中毒性のあるケシの成分が含まれており。道理で薬味やタレをサービスするわけだ。普通に考えたらタレをサービスする冷やし中華なんて聞いたことがない。警察の調べに対し、店主は動機をこう言っていたそうだ。コロナで失った客足を取り戻したくて。そのために客を依存症や中毒にして言い訳がないだろう。事情は察するが、方法がダメすぎる。塀の中で反省してくれ。トラロープが張られ、無論店は潰れた。最悪の夏の思い出になりましたね。昼飯を食っただけで薬中になりかけるとはね。なんとか中毒も抜けたんだが、あの味が忘れられねえよ。畜生。本日の動画は以上です。ヒューマンバグ大学では、人間がバグってしまう瞬間をテーマに、これからも動画を作っていきます。過去の動画もぜひ。